と帰りはね、こんなに揺れないんだって。新しいのが出て、帰りはどれを取れたらしいから。まあね、パパ喋ってる。でも千歳さんが喋らなきゃいけないからさ。永井さんと隣で座ってたね、喋らないことって酔っ払っちゃうんだよ。乗る前から、もう埼玉にいる時から酔っ払ってる。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は電車指定席特急やくも13号出雲市行きです。途中の停車駅は倉敷、備中高橋、新見、昭和、米子、山口、松江、玉造温泉です。列車の到着時刻や運行情報は JR お出かけネットまたは JR 西日本アプリウェブ上からご確認ください。また観光情報につきましては観光ワンアプリアプリで検索してください。列車は前から4号車、2号車、3号車、4号車です。グリーン車は一番前の通路1号車です。手洗いは1号車、2号車、3号車のデッキにございます。この列車は全車指定席です。ご乗車には乗車券の他に指定席特急券が必要です。お客様にお知らせいたします。車内は禁煙となっております。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑をならないようにご協力をお願いいたします。列車は安全のため急停車する場合がございますので、お持ちのお客様は先頭そうだよね、めっちゃ同じ。お待ちください。車内で反対行為に遭われたり、目撃されたりしたお客様は速やかに乗務員を寄せください。また、緊急を要する場合は車内の非常ボタンを押してください。駅および車内への危険物の持ち込みが禁止されております。出てこれてよかったよ。トイレに行けたらどうしようと思ってた。大丈夫、最近持ってるからね。ご乗車ありがとうございました。まもなく倉敷です。お出口は右側です。倉敷を出ますと次は備中高橋です。Thank you very much for using JR West. You will soon have a brief stop at Kurashiki. ドアは自動で開きます。ドアから手を離してお待ちください。なお停車時間わずかです。お降りのお客様は早めのご移動をお願いいたします。